スタイルマートメガドンキホーテユニ鈴鹿店です。エクスペリアのバッテリー交換は当店にお任せください。エクスペリアのバッテリー交換は 12,800 円で行っております。エクスペリアのバッテリー交換は最短約1時間で完了いたします。エクスペリア5、エクスペリア1、XZ シリーズの問い合わせが多いです。電池の減りが早い方は皆様のご来店心よりお待ちしております。